なんかな。よいしょ。大変なことに。よいしょ。で、蒸していきます。おつまみの寒くてもビール飲みます。うわあ、どうしよう。いっぱい入れすぎちゃった。よいしょ。うまっ。魚食べます。よいしょ。いた。やばい、焚き火が鎮火しとる。ついたかも。ちょっと待って。よし、オッケー。よし。ぶぽんで食べます。ちょっと斜めてるね。美味しそう。よいしょ。はい。もやしがシャキシャキで美味しい。あったかい。よいしょ。まあ、同じのだけど。2回目は、これじゃない。ごまだれで。やっぱりシェラカップの方が良かった。いただきます。ごまだれもいいね。はい。今日最後のビールです。あとビールない。飲んじゃった。よし。はい、3回戦できました。よいしょ。
海鮮はね、ウインナーともやし。もやし1袋食べ尽くします。まあ、何の変哲もないウインナー。あ、ウインナーってうまいよね。はあ、うん。